今回は換気扇のシロッコファンを重曹を使って煮洗いしていきたいと思います。まず鍋に水道水を入れます。それから重曹を大さじ2杯から3杯ほど入れていきます。沸騰してきたのでシロッコファンを入れます。水が少し足りないので足します。重曹も 2,3 杯ほど足します。汚れがかなり浮かび上がってきましたので、この状態のまま30分ほど放置していきます。30分経過しましたので、反対側をひっくり返します。30分経ちましたので、お湯を捨てます。掃除用の歯ブラシを使って細かい部分をこすっていきます。最後は雑巾で水気を拭いていきます。これで終了です。最後までご視聴ありがとうございました。